戦争空爆被害者救済法案は、民間人の空襲被害に対する補償と謝罪を求める重要な立法ですが、2025年6月の今国会では与党内の調整不足により提出が見送られました。名古屋市では、河村たかし前市長が2010年から空襲被害者への見舞い金支給制度、年間10万円を導入し、国のモデルケースとして注目されています。河村氏は、自由主義社会は愛があってこそ成り立つ、と訴え、平沢勝栄、松島みどり、福島みずほらと超党派で連携し、法案成立を目指しています。しかし、被害者の高齢化や与党内の対立が課題であり、次期国会での早期実現が求められます。